どうした？もう終わりか？すみませんでした。これで勘弁してください。あ、来た。よし、プラス4万円。よし。メスキングのカード5万円したからね。ちょっと待ってよ。ご自慢の彼氏は逃げちまったようだな。はっ、あんな情けない男、こっちから願い下げよう。それよりねえ、あんた、私と組んでさ、一儲けしない？美人局とかで冤罪でっち上げてさ。は？お前と組む？あんたと私が組んだらきっと最強よ。悪い話じゃないと思うんだけど。なんかな。ふ、何を言い出すのかと思えば、冗談はその顔だけにしとくんだな。何を説得させてあげたのに。まあいいわ、他の男探すから。ほう、お前はまだ懲りてねえようだな。冗談よ、冗談。もうこんなことしないわよ。それでいいんだ。冗談は顔だけにしとけよ。はあ、二度と変な気を起こすんじゃねえぞ。わか